戦国最強織田信長が決して攻めなかった国が一つだけあった。その国伊賀に住むのは人手なしの忍者衆。この者ども人間ではない。そこに天下無敵の忍びよ、その名は無門。わしはほら伊賀一の忍びだから。嘘おっしゃい。え、わしは伊賀を攻める。ついに攻めてくる織田軍。根絶やしにしてくれるわ。引け。逃げる絶対に嫌でございます。行くよ。行きますよ。お国殿、それは放て。絶対に勝てない戦いだった。このままでは伊賀は滅びる。無門殿、決して死んではなりませんぞ。これだよ、これ。無門が来た。桁違いですな。伊賀の者の目を聞け。無門じゃ。無門だ。さて焼くか。焼くの。己は術にはまっとる。忍びの術の恐ろしさ思い知らせてやれ。覚悟せい。己の叶う相手ではない。後先考えて無茶できるか。忍びの国織田のやつら戦やめねえかな。